男であったなら、そう思うことがありました。あなたへの忠義に、一片の疑いすら抱かず、生きられたのではないかと。同系とも、敬愛とも、あるいは恋慕ともわからぬ、この尊い情熱に。友情という答えがあったかもしれない。そう無双せずには、いられないのです。まみえる同胞は言うのです。我々は自由なのだと。縛られ、かしずき、神戸を垂れることなど、不要なのだと。なぜ気高くあらぬ。なぜ、自らを誇らぬと。それでも、私には、あなたへの恩義がある。あの日もらった、この命がある。ですから、私にとって情熱とは、すなわちあなたとなったあの日から、私は自分の正義を信じて、あなたを生涯の主と決めたのです。賜った思いを、ほんのひとひら、お返しするために生きる。それが私です。それだけが、誇りです。ですが、出会うのが、遅すぎたのでしょうか。それとも、あなたと私の歩む速度に違いでもあったというのでしょうか。出会った時は互いに幼かったというのに、どうして私が、この私だけが先に置いて、あなたを置いて、道を歩まねばならぬのでしょうか。あなたの半歩をしろ。それが私の喜びで、特等席だった。私は、あなたにどれだけを、お返しできたでしょうか。腰肩行く末、あなたを見つめ続け、決して裏切らず、恩義を胸に、誠実でありましたか。あなたにとって、友とは、私であったでしょうか。止めるとき、貧しきとき、やめるときも、健やかなるときも、英語をあなたのそばにはべること、諦めたりはせずにいられましたか？暑さに目がくらみ、かげろうの中にあろうとも、雨が降り、大地と空の境がなくなろうとも、冷たい風がしみ、積雪が音を奪い去ろうとも、あなたに、すべてを捧げたかった。あなたが、ひとたび眠れば、その眠りを、騎士のごとく守り、この世のすべてが、あなたを見捨てても、私はそこに、いられるものを、私に与えるものなど失せても、その手を、私に伸ばしてくだされば、誓いの口づけを、その手に差し上げるものを、傷ついてもなお、荒波を渡るあなたに寄り添い、奪われたぬくもりを、その身に灯すこともできるのに、富や名声など、永遠ではないものがあなたのもとを去ったとしても、私は、日が昇り、沈んでいくように、あなたを愛することができるのに、抗えない運命によってあなたがすべてを失い、路傍に腰を下ろそうとも、私が望むのはあなたのそば、誇り高き騎士となってあなたをいつまでも守ることだってできるのに、やがてすべてが終わり、死が私たちを分かつ時も、冷たい土にあなたが去って、そのしるべを誰一人訪れなくなっても、私はあなたの足元に寄り添い、頭を撫でつけ、顔をうずめ、あなたを愛した。この目で見つめ、力いっぱい見開いて、あなたの墓所を守り抜き、
あなたの名前の下で、私も眠りにつきたかった。あなたと生きること、それ以外望まぬというのに、それすらも果たせないのなら、せめてあなたのためにもう一度声を聞かせたい。泣いて、あるいは泣いて、吠えて。だからもう一度私の頭を撫でて。もう声も出ません。お許しください。ああ、それでもあなたは撫でてくれるのですね。見えずともわかります。この手が、あの日の私を抱き上げてくれた。だからこそ私は、あなたを主に、そして、生涯の友に。泣かないで、永遠の別れなどではありません。ほんの、ひとときの、お別れなのですから。あの橋の向こうで、あなたを待とうと思います。私は、あなただけの騎士。たとえ何度生まれ変わっても、あなたを守る使命を帯びて、私はきっと大地を駆ける。私は、幸せでした。おやすみなさい。私の大好きな。